ありがとうございます。こちらこそ。ありがとうございます。どうぞお座りくださいませ。はい、します。初めてですか？よろしくお願いします。ああ、そうなんだ、嬉しい。記念になります。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。まあ、おかげさまで、はい、今週土曜日の町根公園の式劇場通算1000回の公演を迎えるということになりますので、ご報告とお礼でお邪魔させていただいて、失礼します。お忙しいところありがとうございます。今僕はオペラ座の怪人で出演させていただきますけど、美女と野獣の時、はい、知人がご覧になった日は、はい、僕は野獣やっておりまして、拝見させていただきました。感動しました。はい、ありがとうございます。前回って僕も聞いてちょっとびっくりしたんですけど、もう前回かっていう感じで。でも本当に2、3年ですよね、3年半ですね。3年半の、はい、もう月日が流れて、早いものですね。だから本当にその間、本当に皆さんにご支援くださって、本当に感謝しておりますし、何より僕はJR シアターの20年前ですよね、はいはい、もうあれ。その時のコペラ落とし公演もオペラ座の怪人だったんですけど、その時は僕ラウルで出演したんですね。若い、はい、はい、若いのは若かったですから、はい、いやいや今も若いですですから本当にゆかりがあるといいますか、このオペラ座の怪人と北海道札幌っていうこの組み合わせ、本当に心待ちにしてたんですね、もう20年間。ですから今回また僕この今回のオペラ座の怪人が始まったのがクリスマスのこれですね、去年のちょうどで、やっと僕今回来れたんですね。あ、はい、半年間ずっと他の演目に出ておりましたので、やっと今回一月前に来れて本当に素直に嬉しいんですですから、まあこれ、まあ、11月までこの公演が今のところ決定しておりますけれども、長くいたいなと札幌に思っておりますので、はい、よろしくお願いします。ございます。まずは1000回の公演を達成されていると本当におめでとうございます。そして道民に劇団四季さんのミュージカルという素晴らしいレベルの高い文化をそれだけ長くになってきてお届けをいただきましたこと、道民代表して心から感謝を申し上げたいと思います。私は確かに佐野さんが美女と野獣のビーストの役をやられた前に、はいはい、去年でしたか。そうですね、去年、はい、昨年のちょうど今頃でしたね。拝見させていただいて素晴らしいなってことを思って、でオペラ座の怪人になってからも一度参加いたしましたが、その時は別の方がやっておられましたが、ただ劇団四季さんというのは常にどなたがやられてもこうレベルが高いということでずっとやっておられるわけでありまして、その意味では私がオペラ座の怪人北海道を見た時も大変に感動いたしました。で、オペラ座の怪人は最初に私拝見したのは確かもうそれこそ20年もっと前ですかね、初演ぐらいの頃でしょうか、日生劇場。そう、日生劇場で拝見したんですよ。はい、そんなに前に26年前26年前ですね。で、私もそれなりに若い頃です、ね、その時も僕出てたんですえ、その時はアンサンブルで。ああ、そうなんですか。はい、だから初演、日本初演の第1回目の公演を踏ませていただいてるんですよ、実は。だからもう本当にこのオペラ座の怪人とともに僕はずっとこう歩んできてるキャリアを見積んでこられた作品でもあるんですね。世界的にもアンサンブルからラウル怪人っていう役をこうの登っていくというのがあるんですけど、はい、珍しいです、ね。まあ、多分いらっしゃらないと思いますね。
で、その時の感動と、はい、北海道で黒島怪人を拝見させていただいた時の感動が全く一緒でありまして、さすが劇団四季さんだなというふうに思いました。今度は今日こうやって佐野さんもお越しいただきましたので、こっそりと、はい、私四季の会の会員でありますので、ありがとうございます、チケットを買って、はい、拝見させに行っていただきたいというふうに思います、はい、でこれからもですね、北海道でできる限り長くこういった公演をお続けいただくことを心からお願いを申し上げたいと思います。それから合わせて、ここの劇場もそうなんですが、広大な北海道の中で離島の日本の一番北の離島である利尻島も含めてですね、はいはい、本当に全道の子どもたちあるいは住民の人たちに劇団四季さんのミュージカルをいろんな演目でお届けをいただいていることも本当にありがたく思っているところでございます。採算的にはなかなか厳しいものがあるんじゃないかなと思いながらもですね、ありがたい限りでありますし、またなんだっけ、美しい日本語を教える、はいはい、私はちょっと習わなければならないと思うわけでありますけれども、はい、そういったこの劇場の本来の活動以外の幅広い形で、地域住民との触れ合い、それから我々のいろいろな助言なりご貢献いただいていることもですね、合わせて感謝を申し上げたいと思います。今後またよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お願いいたします。本日は私どもの、はい、クラウド会の出演者から指示、はい、ですけど、あーのサインの、はい、ありがとうございます、はい、大きくなっちゃったんですけどやっと外のちょっと祭りの音がそのために閉めたんですよ。全員申し訳ない。わあ、ありがとうございます。素晴らしいですね。全員サインをさせていただいて。さまざまな真ん中に。はい。ありがとうございます。はい。はい、PR してね。面白いよ。私いいですから。ありがとうございます。大切にさせていただきます。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。